発生しました。投稿する？うん。あったかいねこれ。あったかいよ。これはあったかいですよ。全然あったかいですよ。さっきと、ね、ヒーターあります。ラボにちゃんと。めっちゃあったかい。エアコンじゃなくてヒーターのスイッチが。スイッチというかレバーというか。さっき高速走ってたじゃないですか、うん、高速走ってるとどんどん暑くなってくるもんで、ね、ペース落とすかと思って、あーそれでね、この間152号ツーリング、152号を長野から愛知県まで爆走しようっていうツーリング平さんとやったんですけど、やったのキャトルとツーシーで、ほんとキャトルむっちゃ速いですね、全然ついてきない、まあ、運転手が速いんじゃない、運転手も速いんだけど、なんか運転させてもらったらやっぱね排気量倍ですもん、よく考えたら。ああそうですね、600cc と1100とかでしょ、そりゃ違うわ、そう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 、あこれ速いなこれと思って、調子部位いいですよ、欲しいな、あのすごい満足してますよ、誰かくれないかな誰かくれないかなってずっと言い続ければ誰かくれるかもしれない、これどうしたんだっけ、えこれはね買ったんですよ、売ってたやつ、売ってたやつじゃなくて、あの知り合いの あの GS を買っちゃったっていう人がいて、その人がこの乗ってたやつで GS 買っちゃったんで通信部位売りますみたいな、あ本当。屋根でも開けてみますか、いいんですか、えこれ走りながら開けれる、走りながらはあの半分しか開けれないけど全部開けた方が気持ちいいですよ、本当、うん、こんな天気良かったらあんまり寒くないはず、ちょっとコンビニかどっかに、うん、開けるかまたあの薬屋やってさっきのあそこに寄りますか、あそこに寄るか、因縁の薬屋ここだここだ、薬買わないの車止め当たるんですよ、ナンバーが、本当、うん、危ないです、危ない、いいですか、はい、これまだ続いてる、もうどうやって開けるんだ、これこれ開けの、うん、おーおーおお、あ本当だ、すげえ、開いた開いた、すげえ、巻きのくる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 、お、これいいかも。あ、ここ外すの忘れた。全部開くのこれ。全部開けれるんだ。ん？後ろまで開くの。後ろまで開く。おお、こりゃすごい。眩しい。これなんだっけ。こっち側カメラで。あ、ダメか。おお、面白い。こりゃいいわ。なんでキーボードがあるのか面白い。これはいいわ。窓さえ閉めてれば意外とあったかい。おお、やっぱり違うね。左右がちゃんとあれだと全然違う。手巻きなんです、あ一応パタンコもついてるんですけど手巻きです、前回とバッグ入ってますね、意外と後ろ見えないそうなんです、まずちっちゃい、意外はThank you.
すいませんね、ちょっと待ってくださいね。あれ行きたいんですね。よいしょ。調子いいでしょ、うん、調子いい、楽しいんですよ、これいいなこれね、スタッドレス太いんですよ、これあ、そうなの、うん、も夏タイヤだともっと乗り心地がいい感じで、すごい今足バタバタです、これ、うん、あの、145幅になっちゃってるんで、ノーマル125で、あ、125、あ、そうかで、135、ないんですよね、うん、135幅でもいいんですけど、うん、135幅の15インチっていうスタッドレスもなくて、あ、なるほど、幅が細くて径がでかいっていうのがないんですよ、ないんだ、うん、なんで、あの、スマートとか、うん、三菱の i の前輪用、おお、三菱の i の前輪用、前輪用、あれが145幅の15インチ、15インチ、あ、でも径がちっちゃくなっちゃう、あ、そっか、あ、後部座席が取れるらしいですね、取れます取れます、あの、手で取れます、全部座席も取れます、手で、前までスライドすると取れちゃうんです、あ、そっか、スライドしてはめてあるだけだ、ね、そうシート取るの簡単お掃除とか簡単です、まあ、あの、極端な足分解できそうだもんねそうそう切れば燃えないゴミに出せるって言われる持ってってくれるとか持ってきてくれないとか本当にいいな、やっぱいいなこれ、いいですよね、これの後はあのバモスやな、おお、バモス、バモスが面白そうですね、あ、ほんと、なんかあれだね、全然寒くない、ね、寒くないでしょ、うん、何開いててもローマックスとは別世界の快適さあれだってもう走り出す前から寒いんですよ、サルーンですからね、これね、これはサルーンだからね、あ、タイヤは純正はミシュランですけども入手ができなかないんだけど、むちゃんこ高いんで、なんか韓国かどうかです、韓国アップデートされてるなって感じがする、あー、なるほど、通信は昔のままで、また切れてしまったけど再開しました、で、これってどうしたらいいんですか、このまま保存する、すごい10人も見てくれてるの、これ、閲覧10人好きだね好きですね、ツイキャス人気だね、そうなんだ、ツイキャスやったことなかったね、面白い、2人いないとできないですね、そうそう、それかああいうなんか固定するやつ、あ、固定するやつ、うん、音とかちゃんと聞こえるもんなんですか、うん、意外と綺麗に入るんだね、そうなんだ、うん、へぇ、喋ってるのも聞こえてるんですか、大丈夫、そうそうそう、へぇ、不思議なもんですね、そう、 iPhone 結構マイクとかいいよ、あ、特にこの iPhone 4だとなんかノイズキャンセルも多少してるみたいな、あ、はいはいはい、うん、なんかノイズキャンセル用のマイクがついてましたもんね、そうそう、上にね、ポチッとなんかちっちゃい穴が開いてる、そう、お金かかんないしいいですよ、これいいね、部品安いんですもん、あ、本当、部品結構なんかいろんな、あれなんかサードパーティーかわかんないけど、うん、いろんなとこが輸入して売ってたり、あれの純正じゃないかもしれないけど、うん、まあそれなりの部品がある、へー、これ燃費いいの、燃費ね、夏で15
15から17ぐらい。あ、いいね。もうね、冬になったら片落ちして13から15ぐらい。冬の方がダメ。多分ね、チョーク引いてる時間長いのと、あ、そうか、あとこのスタッドレス径がちっちゃい。あ、ギア比が低くなっちゃって。あ、そっか。ギア比下げるチューンしちゃうんですよ、冬ビッチは。だからエンジン回っちゃうんですね、多分ね、うん、同じスピードで走るのに。そうだね、うちの、そうだね、意外と重いんだね。うん、やっぱ温まるまでは濃いとこじゃない。あ、そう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 、あのアイドルアップしますもんね、うん、あのでもフライパイワイヤーの車、あの雪の出るの難しいね。あ、そうなんですか、うん、あ、そうか、あのピカソはね、もうトラコン任せですわ。トラコンついてるんで、あんまり微調整とか考えない。あ、そうか、マニュアルだから特に微調整したくなりますよね。そうそうそう。あ、来てる。ちょ、行って行って。あの、ピカソはもうオートマだし、もうベカッと踏んで。そうだね。うん。お、600cc だっけ、今 602cc です。おー、602、そう。602ですね。そんなドメインがありましたよね。そうそう。6までね。400の方乗ってみたいですけどね。400ってどんなんだろう。ねえ、どんなんですかね。走らんやろな。走らんでしょうね。多分。多分走んないだろうな。スピード乗っちゃえばいいけど。あ、またおまわりさん。なんかなんでこんなおまわりさんロールしてるんだろうね。白バイ、白バイ、白バイ。白バイ追加。通信、インネさんも買いましょうよ、これ。欲しいな。買いましょうよ。ちょっとだけ乗ってた時あったのね、タイラさん。あ、そうですか。ああ、はい、起こしたやつ。そう、直して。うんうん。僕、ルノーの RSK が合わない。どうも、体質的に合わない。ああ、そう。クリオ短かったですよ、僕。ああ、1年、2年か、2年ぐらいしか乗らなかったな。 RS は速いんだけど、なんかね、やっぱあのカツンブレーキが慣れないでしょ。そうそうそう、だいぶ良くなったけどね。うん、あ、良くなりました、最近の、うん、最近の。カンウーもカックンでしたもんね。一時なんかルノーひどいカックンブレーキの時ありましたよね。そうそうそう。もうメガーヌ2かなんかも偉いカックンブレーキだった気がする、あの頃。最近のはいい。これ、ああ、出た出た、 602cc カックンブレーキ。そう、あのなんか、うん、僕の追加もいいね、ブレーキは。おお、あ、そうですか。感じがいい。やっぱこういうの、こういうのもう一台欲しいな。そうですよ。みんな平さんもノーさんもキャトルなんで。キャトルも欲しい。うん。インデさん通信買ってください。通信買ったよね。こんばんはっていう。売ってるやつは。ああ、そうですね。やっぱり個人でこう。うん。そうですよね。まあ結構あの。丁寧にというか乗ってられてる方で、うん、そうちゃんとしてる。結構ちゃんとしてないやつが多いんだよね。ああ、そうなんですか。あのキャットルもそうだけど、あ、形で活かしてさ、はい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 、ありますね。うん、まあ、これに続けるのは割といいかもね。好きだと思って。そうですね、形で乗り続けるにはちょっと辛いかもしれない。夏とか辛いぞ。暑はね、暑いんですわ。暑い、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 ね、冬は意外と大丈夫。うん、あの、なんだっけ、電気ブランケットを買ったんですけど、おうおうおう、すごいですよ。12V でそこから取るんですけど、
そうか、そういうのが、そう、冬はいいよね、温めりゃいいよね。そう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 、あの夏ダメだもん、夏はね、ダメだ。もう言ったけど、USB ポートがついたんで、USB 扇風機が使える。おUSB で動くエアコンないですかね。もうあれだね、これから電気 USB ってもう電源みたいなもんだから、そうそうそう、何にでもついてるの欲しい。最近もだってシトロエンピカソあれですよ、もう USB 電源が車についてる。あと俺家庭用もあの USB が欲しいてて欲しい。オール試乗コースいいな。オール試乗コースいいですね、なかなか、そこそこ曲がりもあり、巡航もあり。あ、こんばんはっていう、こんばんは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 。昼間ですね、今。うん、これは銀麗さんのフォロワーさんが見てるんですか。そうそうそう。ああ。だって内藤君のやつで、ツイキャスライブっていうのを、自分のアカウント入れれば、今度自分の。ああ、はじめましたっていうのが出るんだ。自分の名前で食べたことない。ああ、なるほど、なるほど。いいよ、それ。これ試乗の時は面白そうですね。いいですね。動かした。こことね、こことあの靴底との摩擦が、ああ、こう押すんで滑らないと、スティックスリップスティックスリップみたいな。そうかそうか。いいでしょこれ。どうもありがとうございました。そうそうそう。あのだからあの秋春はいいですよ。いいね、とっても。これ何これ。それエアコンエアコン。エアコンってないよ。これそこがそこが。本当だ。エアコン。エアコン。エアコン切りますよ、寒いから。エアコン切ってくる。そうだそうだ。そうそう。でこれであの蓋が。あ、そうそうそうなんですよね。あの駅マニのところの。それがキルスイッチね。それキルスイッチ。それは押しちゃダメ。パチンってヒューズ飛ぶ。なんか元々なんだこれ駐車灯なのかな。駐車灯だかリアフォグ、リアフォグじゃないよな、駐車灯だと思う。なんか見たことないもん。うん。リアフォグかな。なんかその向きやけど。向きなんで立てられてる。リアフォグっぽいねこの。うん。まっすぐ出てるから、うん、それがね、まあ、どっかでボディに落ちてるんで、なるほど。なんか左側のね、ブレーキが暗い。あ、そうですか。右はパーってついて、左だけこう。ああ、足かな、うん、後ろから見てた。これは変えないと思う。でしょでしょ、それこれが今日のメンテナンス。これやらないとダメ。ちょっと切れ出すとあっという間ですね。ワイパーそうそうそう、うん、端っこ切れるって思うな。こっちもそうだよ。ああ。リンゴのあれもさ、うん、2年ちょっと変えてないよ。お切れないんだけど、あの拭き取りはだんだん弱くなってきてね。あ、だけどピカソのワイパーすごい持つんですよ。3年間全然何も変えずに綺麗に3年もう車検やし、さすがに1回変えるかって、ね、あまりに持つんで持つよね。あの純正にしましたよ、それがいいよ、うん、最初すごいシャープなんだけど、最後切れちゃうんだよね。ああ、そうですね。これはいいわ。普通に走れるの。うん。
峠でキャトルとかと戦うとちょっと非力さを痛感しますけど。どの辺まであるのか分かんないね。あ、幅ですか。分かんないですよ。分かんない。そんなに広くはないのはあれだな。どこらへん、どこらへんが変だ。今ね、まだ1メートルぐらいあるから。そっからだって出っ張ってるもんね。そうそうそう、出っ張ってる。お、インパネもう少し見たいなって。お、インパネね。インパネ、インパネ。ちょっと上の方から撮ってみますか。全然画面が見えない。ああ、見えた見えた。インパネというようなもんはないですけどね。よく考えると。そんな立派なもんはないですけど。メタワール。こんな、こんな感じです。僕でもこの神道の方式すごい好きなんだけど、ね、好きですね僕もね。これだから足元広いんですよね。そうそう、床から生えてない、ね、これがね、なんか前のお腹さんから引き継いだ、なんか柳瀬かどっかが入れてる曇り止め。あ、曇り止めね。去年生って。おお、去年生だ。めっちゃ怖いね。去年生だ。こんなもんいいかなっていう感じ。これ塩すごい。高級香水入り。さすが柳瀬。すげえ。柳瀬なのかな。まあフォルクスワーゲンとアウディのマップ書いてある。あ、柳瀬。柳瀬だ。柳瀬。すげえ。レアものかもしれないですよ。レアもの。今日年生使ってみた。使ってみましたよ。香水の香りしますよ。香水の香りするんだ。しますよ。ただ全然曇りや、めちゃ曇りますよ。全然取れない。ダメなんだ。なので一応クリーンビューもクリーンビューもあるみたいな。こっちの方がいいんじゃない。これの方が性能的には。香水入りですからね。あっちは香水入り。多分もうダメなんじゃないの。香水だけになってる。去年生っていうのが衝撃を受けましたよ。でも売っていいのかなっていう。インデンさん買いますかって言われて。欲しいね、これ。買った方がいいですね。買いたい。欲しい。買いましょうよ、インデンさん。ちょっと今年は、アップル製品やめて、おうおう、アップルにしようかな。アップル製品、3回ぐらい我慢すればもう買えるんじゃないですか、通信部ぐらい。3回ぐらい。え、MacBook Air を3つぐらい我慢すればもう通信部買える。うん。僕のはそんぐらいですよ。今の MacBook Air。真剣に探そうかな。うん。3個ぐらいか。そうだね、そうそうそう。そのぐらいかも。クリを売ってもろにそのお値段で買ったって。おお、うん、なるほど。お嫁さんに「追い金しちゃダメよ」って言われて、クリを売る人さえ必死で探して。追い金しちゃダメ。追い金はダメよって。うん、このこれは正解でしたよ。もうしばらく飽きなそうなんです。そろそろうちも作業しないと怒られるかな。ヘッドの世界手伝わないと怒られるかもしれない。相手に多分してもらえない、うん、やばいね。もう言ってるよ。やってますね。ヘッド降りたのかな。もう見向きもしてくれない。遊んでばっかりいるから。ヌフも乗りたいけども、ヌフは後にしよっかな、ね、さっきのローマックス。お前からズコンって入れた。
オーディオ壊れたんですけど前。え？何の？これについてたやつ。あ、最初に？うん。うん、最近のオーディオってなんかいろいろいろんな色なんですよね。あの画面が。ああ、そうだね。あ、なんか合わない。合わないね。もともと中道のカセットデッキかなんかがついて。あ、本当？中道？そうそうそう。これも一応中道なんですよ。で、あ、本当だ。もう中道ってやめちゃったから。なかなか、うん、そうだよね。そう、聞かないよね。格好は中道が好きなんですけど、格好だけですけど。自分も中道はね、持ってるか今。うん。中道。うん、もうすぐ行けるかな。はい、OK です。あ、もっと行けるか、いいね、そんな海でと。これがいいか。よっしゃ。はい、これまだ、オンライブ。はい、サンキュー。面白かった。最上部で、よいしょ。よしよしよし。いいですよ、これ。あの、これを。なんでこれが車に乗ってんの？例えば、これ。まあ、あこれ何なこれ何これくっつくの？これ、あれ、くっつくシート。そんなんでくっつくの？だナビとかこれ、立ち上げれば。うん。いつもナビ。いつもナビ。ほんとだ。くっついて取れないの？それ。たまにガンと落ちますけど。こんな感じで。うん。いいでしょ。うん。ほんでこいつでやるの？あ、こいつはあの、うん、例えばこれツイッター、うん、ツイートミー縦置き対応したかな、対応してるのかな、うん、こんなの普通に打てるんですよ。これ新規おお新規押して、うん、これでああいうえおってちょっとほら、あ、本当だ。ああ、そのために積んでんの？そう。うちで使ってるんですよ。あ、うちでね、そうだね。嫁さんがパソコン使ってる時に。ああ、そっか。これね、キーボードの、うん、これで取り外しができる。ああ、本当だ。イジェクトキーで。あ、それでね。うん。へえ、全然僕使ったことないや。うん、これあの iMac ってこれが来たじゃないですか。うんうん。で、このキーボードで、うん、でも嫁さんがあの。天気なきゃ嫌やって言って、あ、前のないと、ね、線ワイヤレスじゃない天気のキーボード買ったんですよ。あ、で余ったから、うん、iPhone と繋いでみたら意外と使えるいいね。へえ、よっしゃ。確か 3GS かなんかから繋げるようになったんですよね、 Bluetooth。 そうそれね、左に左か、つけっぱなしでいいんですよ。本当？アウチさん、お、ルノーヌーフのこと知ってんの？え、あそこにあるよ、白いの。あれ実は僕が乗ってたやつなんだけどね。大事に乗ってもらってるみたいで嬉しい限りです。よっこいしょ、降りよう。どこらせて、サンキュー。はい、終わりますけど、ここは怪しい車がいっぱいです。めっちゃ怪しい。これダッチア、これがヌフ、これシトロエンのなんとかってやつなんだっけ、カングーみたいな。これルノーのやつね、モデュス。アルコでみんな怪しいことやってます。はい、じゃあ終わりまーす。